Hallo Leute und willkommen zu einem neuen Projekt. Wir haben hier Blue Reflection. Das ist ein Anime, Adventure, Spiel, wie auch immer. Ich habe mich nicht so wirklich informiert. Ich würde eigentlich einfach da blind drauf los spielen. Ich habe schon den zweiten Teil gespielt auf der Switch, also nicht fertig, aber so ein bisschen. Und es hat mir sehr, sehr gefallen. Und es wird ähnlich wie Persona sein anscheinend. Und ja, dann gehen wir da mal rein. Die Stelle habe ich da schon gemacht. Genau. So, mach mal New Game. とうとうあの子が来てくれるよ。ずいぶん待ったけど間に合いそうね。大丈夫かな。大丈夫だよ。彼女を信じよう。そのために待ったんだから。いや、私たちが頑張ろう。ここからが終わりの始まりだよ。うん、そうだね。頑張ろう。おはよう。The first step. Okay. おはよう。おはよう。暑いね。ほんとやっと夏服よ。もう夏なんだ。結局冬服では一度も来られなかったな。いい加減前に進まないと。でも私はどこへ行けばいいんだろう。立ち止まってる場合じゃない。まずは職員室に行こう。今のまさか。 Kennen die beiden sich? 職員室は2階だったはずだけど、どっちだっけ。ひとまず歩こう。Okay. About. You can open the main menu with. Silo, ich habe kein Y auf dem Controller. Oh no. Okay, you can save and load. Ich kann doch immer speichern. Volume, Bildschirm. Okay. Okay.
Ah, das ist's. Also einfach das Dreieck in dem Fall. Also ich hoffe, man hat vorher meine Katze nicht vom WC gehört. Okay. Mist. Also ich war gerade auf dem Katzenklo gewesen. Und also auf dem zweiten Stock müssen wir ran. Okay.ひなこちゃん。やっぱり白井ひなこちゃんだよね。学校に来てくれたんだね。そうだけど、西田早苗だよ。中学が一緒だった。ごめんなさい。気にしないで。中学では同じクラスだったことなかったし。じゃあなんで私のことを？もちろん知ってるよ。バレエで有名だったもん。全校集会でもみんなの前で表彰されてたじゃない。そうでも思ったより元気そうで安心した。思ったよりって足のこと偶然だったの。中学の卒業前に先生たちが話してるの聞こえちゃって。私知ってるの。ひなこちゃんが膝の故障でバレエやめたこと。推薦でこの学校の特待科に入るのが決まっていたことも、バレエをやめたから普通科になったことも全部。そう。もちろん誰にも言ってない。それで来ないから、まさか学校も辞めちゃったのかなってとても気になっていたの。だから来てくれて嬉しいの。一緒の高校に通えることが嬉しいの。もう踊れない私でも。バレエを続けられない私なんてもう死んでるようなもの。そんなことない。だって幽霊は学校に来ないよ。私ね、中学の頃からひなこちゃんに憧れてたの。だからひなこちゃんと一緒の高校に通えて本当に嬉しいんだ。嬉しいな。私Was passiert da? 何？嘘、見えてないの？どうしたの？このままじゃかなり危ない気がする。どうすれば。ここは。Boah, ist das schön. 何ここ。なんで私こんな場所に。何なのこの場所。夢？
でも夢にしては感覚がはっきりしてる。あれは何あれ、生き物なの？なんなのあれ。このままじゃ私死んじゃう。大丈夫、あなたは戦えるよ。誰かいるの？その指輪をしているあなたは戦えるはずだよ。これはこんなのいつの間に。さあ、指輪に願いを込めて。それがあなたの力になる。願い？さっき死んでるようなものだって言っていたけど、まだ死んでいないでしょ。ここで死にたくはないでしょ。うん。その思いを力にするの。大丈夫、その指輪をつけることができたあなたなら。さあ急いで。分かった。Boah, wie hübsch. 何これ。チュチュ。リフレクター、あなたの力よ。リフレクター。その力で敵を倒して。でも私はもう足が。それに力って何？まさか素手で戦うの？大丈夫、この力があれば現実の怪我は関係ない。あなたのその足も動くはずだよ。足が、膝が痛くない。動ける。それに今のジャンプ。さあ早く武器を出して。武器を出す。あなたの思いが力になると、その指輪に。これは右目と同じ青色の剣。青い目。何これ。それに髪も。さあ戦って、あなたの力で。
So, mal schauen. Mal schauen, wie das Kampfsystem ist. Turn-based, okay. Timeline. Und sind wie das Pain Persona, oder? Ah, okay. Lass mal schauen, ob ich das ankriege. 次はどうしよ Was ist das da? Ich hoffe, man hört mich da. Es ist relativ laut. Autsch. う。負けない。これが私の力。こんなもんかな。Yay! Der erste Kampf ist geschafft. Wuhu! すごい。こんな風に動けるなんて。なんだろうこれ。嬉しいな。西田さんの声。西田さんの気持ち。ひなこちゃんが高校に来てくれた。また一緒の学校に通える。一緒の時間が過ごせる。嬉しい。これから楽しみだな。これさっき言ってたこと、あれは本当の気持ちだったのか。憧れか。あのコンクールに出た時、私もこんな気持ちだったかも。夢に見た舞台、すごい人たちと一緒に踊った時間。Und da sind wir wieder zurück. Ore. 嬉しいな。今までのは夢？さっきまでの感じがなくなってる。何？いや、別に。あと、ありがとう、西田さん。これからよろしくね。サナでいいよ。私も勝手にひなこちゃんって呼んでるし。わかった。よろしく、サナエ。私、先生に会わないと。それじゃあまた後でね。時間がほとんど経ってない。もしかして夢だった？あれ？早く入らないと。
失礼します。というわけでスタートが少し遅れちゃったけど、今日から一緒に頑張りましょう。白井さん、自己紹介をお願い。白井ひな子です。これからよろしくお願いします。じゃあ白井さんは空いてる後ろの席に座って。はい。おはよう、ひなちゃん。おはよう。Jetzt stellt sind doch vor leer gewesen. はい、じゃあホームルームを始めます。これからよろしくね。Wer sind die beiden? Okay. 2 Their feelings. Okay. 最後に連絡事項ね。もうすぐ文化祭の実行委員会が開かれるので、クラスの代表者を決めます。立候補か、まあ推薦でもいいよ。白井さんがいいと思います。はゆずきさん、白井さんはまだ学校に来たばかりだから、いきなりは難しいんじゃない？どのみちみんな何かしらの委員会には所属しなきゃいけないじゃないですか。せっかくならみんなと関わる係になった方が学校に慣れやすいと思います。あっちのクラスも似たような感じだし、いいんじゃないですか。私とゆずきでサポートしますから。ライムさんまで。みんなはどう？別にいいんじゃない？賛成。いいと思います。
じゃあ白井さんできそう？はい。あれは何だったんだろう。明らかに日本じゃ。明らかにこの世界とは思えない不思議な場所。生物なのかもわからない。敵。このもう踊れなくなった膝が動いて、ありえないくらい体が自由で力が湧いてきて、しかもあんな姿に変身して、ほんと非現実的だよね。信じられないけど、やっぱりあれは現実。それにあの時聞こえた声と似てる気がするけど。Genau die Ring. ひなちゃん、ひなちゃん。ねえ、一緒にお昼食べよう。いつの間にひなちゃんになったの？いいじゃん別に。あ、ゆずのことはゆずって呼んでね。ライムもライムでいいよ。それより早くお昼食べようよ。屋上行ってるから早く来てね。それじゃあ待ってるね、ひなちゃん。ひなこちゃん。早苗。よければお昼一緒にどうか聞きに来たんだけど。ごめん、今日はあの二人と一緒に食べる。いろいろと聞きたいこともあるしね。いいの。それにしても文化祭の実行委員になるなんてすごいよ。星宮女子高校の文化祭って言ったら毎年すごいクオリティだって有名なんだよ。雑誌とかの取材も毎年来てるみたい。そうなんだ。中でも実行委員が中心になってやる学年ごとの出し物は関わる人数も多いから特にすごいって有名なの。実行委員になるなんてやっぱりひなこちゃんはすごいよ。そうだったんだ。でもほとんどあの二人のせいだから。ゆずちゃんとライムちゃんは行動力がすごいからね。特にゆずちゃん。あの二人って一体。四条ゆずきちゃんと四条ライムちゃん、同学年だけど双子じゃない姉妹なんだって。二人とも中学までは海外の学校だったみたいで高校から日本に引っ越してきたんだよ。そうなんだ。長話しちゃってごめんなさい。お昼楽しんできてね。ありがとう。
白いひな子。まさかね。Ihr kennt sich auch, oder wie? Okay, wo ist die jetzt gewesen? Zum... Okay. Ja, hinten geht zu der Bibliothek. Und was macht sie da? Sun Creep. Okay. Hm. Ja, da geht es nicht weiter. Dann gehen wir mal rauf. Schauen. Okay, da geht es nicht weiter, oder? Rooftop. Die haben nicht gesagt, wir sollten aufs Dach rauf.やっと来た。遅いよ。ごめん。あのさ、気持ちよかった？え？思いっきり動けて。リフレクターってすごいでしょ？リフレクターって、今朝の？やっぱりあなたたち何か知ってるの？あれは何？どこ？何が起きたの？あの化け物は何？どうして私の足は動いたの？あなたたち何を隠して。あら、りんちゃんじゃない。どうしたの？ライム、それにゆずと白井さんもなんでこんなところに？あなたは。もう同じクラスなんだからちゃんと覚えようよ。まだ来たばかりなんだから仕方ないよ。真田凛だよ。同じ1の A で部活はテニス部。よろしくね。どうも。それでリンリン、暗い顔してどうしたの？いや、別に大したことじゃ。ズバリ恋の悩みね。なんでわかるの？ああ、当たった。ライムだって女子高生の悩み事で一番多いのは恋バナでしょ？まあそうかもだけど。よかったら相談に乗るよ。内緒にしてくれる？もちろんね、ひなちゃん。それでどういう感じなの？
中学の時から好きな先輩がいて、どうしたらいいか悩んでるの。その先輩ってどんな人なの？テニス部のエースでキャプテンしてた人なの。地区大会でいつも優勝してて、都大会でもシードの選手なんだ。すっごい超テニス強いじゃん。そうなの。それに勉強もできて、学年でもかなり上位だったんだ。高校もちょっと遠い進学校に行ったの。へえ、じゃあ最後に会ったのは中学の時？たまに後輩を教えるために練習に来てたよ。その時に少しお話しするくらいかな。あと、たまにスマホで連絡してるよ。たまになんだ。だって先輩忙しいだろうし、あんまり頻繁に連絡したら迷惑かなって。へえ。それで結局悩みは何なの？先輩にね、告白しようと思うの。おお、いいねいいね。それで？けど、どうやって伝えればいいかわかんなくて。手紙とかは？でも同じ学校じゃないし。確かに手渡しなら直接言うのと変わらないか。お家のポストに入れるのは？ストーカーみたいじゃない？郵送するのもなんかあれだし。電話とかメールはどう？それは仲いい友達にも言われたんだけど、もし振られて連絡しづらくなったら困るし。白井さんはどう思う？え、私？何かないかなって思って。普通に直接言うのはダメなの？だって恥ずかしいんだもん。それに緊張してちゃんと話せそうにないよ。でもそんなことばっかり言ってたらいつまで経っても告白なんてできないよ。そんなの分かってるよ。だから悩んでるんじゃん。どうしたらいいんだろう。形は何であれ告白するべきじゃなきゃ何も始まらない。分かってるんだけど怖いんだもん。じゃあ先輩から告白されるのを祈って何もしないの？ひなちゃんはどう思う？どうしたらいいのかな。私どうしたら。告白される自信なんてないし、どうしよう。私わかんない。Die macht jetzt das Megadrama draus. そんなの知らないよ。二人の気持ちなんてわかんないし。そういうのは自分で何とかするしかない。他人に頼るのは間違ってる。私があのWas passiert da? これ今朝の早苗と同じ。まずい、暴走が始まった。急いで向かわないと。暴走？説明は後。ひなちゃん、急いで指輪をあの子にかざして。え、指輪？いいから早く。
geht's jetzt wieder in die andere Welt. Ja. ここはコモン。人の集合的無意識の世界。 Das kennen wir ja von irgendwo. 早苗ちゃんの時とは違うゾーンみたいだけどね。どういうこと？集合的無意識っていうのはね、人がそれぞれ持ってるコンプレックスのさらに奥にある無意識なの。無意識はその人の経験とか生活する環境から大きな影響を受けてるんだけど、その奥底には共通したベースがあるの。そのベースが具現化したのがここ、コモンだよ。簡単に言うと、ここは全人類の感情でできた世界。コモンは大きく4つのゾーンに分かれていて、それぞれ違う感情が元になっているの。今回は悲しみの感情でできたゾーンみたい。そういうこと。なんとなくわかった。けど、どうして早苗の時と違うってあなたたちが知ってるの？簡単だよ。あの時リズたちも見てただけ。やっぱりあの時の声はあなたたちだったんだ。うん。学校に来てからひなちゃんのことをずっと見てたから。ゆずたちはずっと待ってたの。ひなちゃんのこと。一緒に世界を守るために。私を待ってた。それに世界ってどういうことなの？ここにも出るの？ちょっと！ゆず、ライム！やっと名前を呼んでくれたね、ひなちゃん。Und da sind die beiden. Hm. そう、ライムたちのリフレクターなの。あなたたち、一体何なの？その話はこいつらを倒してからにしましょう。ひなちゃん、一緒に戦って。分かった。 Mal schauen, ob ich das noch nicht kriege. じゃあ行くよ。楽勝だね。よし、どんどん行こう。
Okay. 力をためて。何をしようかな。食らいなさい。もう Er kann schon besiegt. Hihi. お疲れ、ひなちゃん。いい感じだったね。それで教えてくれるんでしょ、この力のこと。リフレクターはね、フラグメントの力で戦う魔法少女なの。フラグメント？正しくはエーテルフラグメント。人の強い感情によってできる思いのかけらのこと。ひなちゃんも今朝さなえちゃんのに触れたでしょ。あれがフラグメントだよ。魔物からフラグメントを守るのがリフレクターの仕事なの。でも中にはフラグメントを固定化してみんなと力を共有できる人もいる。固定化？ひなちゃんがまさにそうだよ。もうナエチンのフラグメントを持ってるしね。ナエチンってサナエのこと？それにフラグメントを私が持ってる？その指輪から伝わるはずだよ。今朝固定化したナエチンの気持ちが。なんか感覚的にだけど、確かに存在するのはわかるけど、どうやって固定化したんだろう。フラグメントに触れた時、ナエチンの感情が流れ込んできたでしょ。ひなちゃんがその感情を理解できたからだよ。どういう意味かはわかるでしょ。そうやってフラグメントを集めて力を蓄えるの。原種という強大な敵を倒すために。強大な敵？今戦ったあいつらじゃないの？あの魔物たちは原種たちの力の影響でコモンがおかしくなって生まれてきた下っ端。原種はあんなものじゃない。まずはリンリンのフラグメントを探しに行こなんで？う。あのまま放っておいたらリンちゃんのフラグメントは壊されちゃうよ。壊れたらどうなるの？精神が傷つく。フラグメントはあくまで思いのかけらだから一つ壊されたくらい問題ない。だけど何個も壊されると最終的には精神が破壊され死に至る可能性もある。それでもいかない？ひなちゃん。もしコモンで魔物にやられたらどうなるの？現実世界に戻されるだけ。特にリスクはない。分かった、行く。リンちゃんのフラグメントはこの近くにあるはず。急ぎましょう。Okay. Ether Charge. Der Ether. Wie spricht man das aus? To recover your MP. Okay. Können wir das mal ausprobieren, wenn es mal so weit ist?
Okay. Ziemlich komplex. Oh, ist das schön. Ups, was habe ich jetzt gemacht? Exploration. Dann gehen wir da mal durch. Vorne haben wir einen Demon. Hinten ist so Emotion-Dings. Drin ist die Steuerung. Moment, wie mache ich das? Settings. Also die ist gut, aber die da machen wir normal. Nein, hä? Settings. Sollte die alles jetzt eigentlich gut sehen? Nehmen wir das mal nochmal inverten. Aber dann, es ändert nichts. Ah, jetzt ist das inverted. Moment. Jetzt gut gemacht. So. Ja, schon besser. Gut, dann nehmen wir das dann mal. Ah, das sind Items. Ja, so. このく Ich らい weiß nicht, was auch da steht. どうしよう Zeig, was haben wir da? Wir machen doch mal das da. Der da. シューティンどうしよう Wie sehe ich denn, wie viel Leben das ein Gegner noch hat? Ah, da, okay. 頑張っていこ Machen wir das nochmal. Wie dann da? う力をためて頑張らないと Können wir das schnell besiegen? クマさんどうする魔法の攻撃早く次に行こう Okay, das war jetzt cool gewesen. Noch mehr Items. Okay, warte, wir sind... Kurze Orientierungslosigkeit. Wir sind von da gekommen. Können wir doch zuerst mal dahin. Da kann man sprinten irgendwie. Man kann zoomen. Springen.
Einfach angreifen. Okay. Ich nehme an, dass da ist. Okay. Mal schauen, kann ich, wenn ich den angreife, ob ich dann, 平常心平 dass es ihm einen Vorteil gibt oder so. Nein, sieht nicht danach aus. どうする？ Und dann Pattern sich wieder aufladen, das ist gut zum Wissen. どうしよう。魔法の攻撃。 Oh, warte den Resist. Okay. 痛いよ。負けない。よし、どんどん行こう。シューティン。よし、どんどん行こう。 Ist der da weak oder Resist? Oder was hat er schon wieder? Resist, ど okay. うしよう。 Das heisst, bei denen sollte ich das machen. 頑張らないと。 Und bei denen da kann ich einfach das これが machen. 私の力。 どうしよう。ストライク。負けない。これが私の力。戦闘終了。 Tipptopp. Und schon haben wir den besiegt. Das macht Spaß. Das ist cool. Da hat es einiges gedroppt. Okay. Dann noch mehr Items. Aber sprinten kann man nicht. Nein, das ist das. Das Springen, wenn ich das zurückbehalte, passiert auch nichts. Mehr Items. Dann gehen wir mal dahinter. これなら。 Okay, ich nehme an, es macht keinen Unterschied, ob wir den jetzt zerschlägt oder nicht. Aber der hat Weakness. Und dann 簡単に倒せたよ。 perfekt. Und jetzt holen wir das Item dahinter. Yay! きっとあれだね。なんであれがリンのだってわかるの？いや、わかんないよ。え？ただ、普通フラグメントって出たり消えたりするものなの。人の感情なんてすぐ変わるから。だからああしてずっと残ってて、しかも魔物に囲まれてるフラグメントは持ち主が暴走してる可能性があるってわけ。でもリン以外に暴走してる人がいる可能性もあるんじゃない？確かに可能性はゼロじゃないけど、その確率は低いよ。今回はリンちゃんを目標にリープしたから。リープ？現実世界からコモンに移動することだよ。ユズたちはコモンリープするって呼んでるんだ。コモンはみんなの集合的無意識の世界だから、誰を介しても入れるんだよ。だけど何の目標もなくリープしたら、この広いコモンのどこに出るかわかんない。だからあらかじめ目標とするフラグメントを狙ってリープするの。それで今回の
ターゲットはリンリンだったってわけ。まさかあなたたち。さあ、話はこれで終わり。あの魔物たちを倒しちゃうよ。分かった。Wird es jetzt ein Bossfight? このくらいすぐ終わるね。頑張っていこう。 Das sind. Na, es sind noch ein paar nicht vier Verwandte. Mal schauen. 次はどうしよう。逃がさない。どうしよう。力をためて。 Oh, dat gaat een normale Griff kunnen, nee. Oepsie. 次はどうしよう。これが私の力。よし、どんどん行こう。何をしようかな。ターンムベア。 So, jetzt haben wir nur eine. 頑張らないと。これが私の力。よし、どんどん行こう。ターン。お疲れお疲れ。 Perfekt. Das Spiel ist richtig cool. Es macht Spaß. 今だよ、ひなちゃん。フラグメントを固定化して。 Okay, und wie macht man das? どうしたの、ひなちゃん。今朝と同じようにすれば大丈夫だよ。ひなちゃん、もしかして不安？今度は失敗するんじゃないかって。図星ね。だってさっき私のせいでリンは。それなのに理解することなんて。大丈夫だよ、ひなちゃん。この付近の魔物は倒しちゃったから、もうリンリンの暴走は収まってきてるはず。ひなちゃんが固定化に失敗したとしても、リンリンが傷つくことはないよ。でもそれなら無理に固定化しなくてもいいんじゃ。けどそれだとリンリンと気まずいままでずっと避けていくことになるよ。それでもいいの？それは。フラグメントのリンリンの声をちゃんと聞いてみて。どんな思いで相談したのか、なんで暴走しちゃったのか、まずは聞かなきゃ何も始まらないよ。分かった。やってみる。Muss ich da irgendetwas machen oder macht sie das von allein? どうして自分で決められないんだろう。これはやっぱりこのフラグメントはリンノだったんだ。本当は分かってる。自分で決めなきゃいけないって。でも私、決めるのが怖い。決めたらもう戻れない。成功したい。けど、もし失敗したら。私も一緒なのかも。ずっと決断できなかった。怪我してバレエを失った時、バレエのない人生を生きるって決められなかった。
Oh nein. 決めて前に進むのが怖くて。できた。お疲れ様、ひなちゃん。ありがとう。いきなり1日に2度もフラグメントの固定化をしたから疲れちゃったんだね。さっきまであんなに動いても疲れなかったのに。ライムたちリフレクターは感情のエネルギーエーテルを使って戦ってる。だから感情に直結するフラグメントの固定化は一番エネルギーを消費するの。エーテルフラグメントじゃなくて。エーテルは活動するのに絶対になきゃいけない空気みたいなもの。ふーん。じゃあそろそろ戻ろう。どうしよう。あれ、まだ悩んでる。暴走を止めただけだからね。悩みを根本から解決したわけじゃないもん。悩み自体はちゃんと現実で解決してあげないと。そうなんだ。大丈夫。フラグメントを固定化できたってことは、ひなちゃんはリンリンの気持ちに共感できたってことだよ。ひなちゃん、早く伝えてあげて。さ、やっぱり先輩と会うところから始めるしかないと思う。どんなに緊張するとしても直接言葉で伝えるのが一番思いが届くんじゃないかって。でもまずは踏み出さないと何も変わらないと思う。白井さん。そうだよ。まずは先輩に話してみなよ。ゆず。うん。二人の言う通りだね。私、まずは先輩に会いに行くよ。そうそう、その意気だよ。勇気を出した女の子にはこれを信じよう。何？この指輪。それお守り。つけるといいことあるよ。ライム、ありがとう。じゃあ早速メールの文を考えてみる。それと何？白井さん。私のことはひな子でいいから。わかった。じゃあね、ひな子。次はなんて送ればいいか悩まなければいいけど。どうしたの？ひなちゃん。さっきの指輪、あれって。そう、ライムたちがつけてるのと同じものだよ。さっき固定化してくれたタイミングで作れるようになったの。あれをつけることで初めてリフレクターとのつながりができる。つまりいくらフラグメントに触れたとしても固定化できなかったり指輪がなかったりすると力は得られないの。じゃあ。うん、もうナイチンには渡してあるよ。そんな。
心配しないで。この学校これくらいのアクセサリーなら全然 OK だから。そうじゃない。なんであの二人も巻き込むの？そうしないと原種を倒すことができないから。早くもっとフラグメントを集めて力をつけないと原種を倒せないの。そしたら世界が滅んじゃう。世界。お願いひなちゃん、一緒に戦ってゆずたちと一緒に世界を守って。そんな、なんで私なの？戦ってくれたら報酬だってあるのに。報酬？うん。リフレクターとして戦って全ての原種を倒せれば、たった一つだけ何でも願い事が叶うの。願いか。そう、心から願うことが一つだけ叶う。戦いが終わると世界は元あったように戻されるんだけど、その時勝者の願いを一つだけ汲み取って望むような変化が起こる。それって何でも願いが叶うってことでしょ？ひなちゃんの願いは何？それは。やばい、急いで教室に戻ろう。次の先生遅刻に厳しいんだ。どのみち今日はもう力を使いすぎてるから活動は無理だし、この話はまた明日にしましょう。願いが叶う。ライム、急がないと本当に間に合わなくなる。そのために準備してきたんでしょ？分かってる。だけど絶対に守ってみせる。リフレクター、コモン、あんな世界が現実に存在してるなんて。それに願いが叶う。あの世界ではあんなに動けたのに。私のKapitel 3.何？また何かあったの？悪いけど私。そっちじゃなくて文化祭の話だよ。なんだ、そっちか。そろそろ話し合わないと。一度隣のクラスの委員と打ち合わせに行こうよ。隣のクラス？それって。
出し物は学年ごとにやるって聞いてない？うちの高校は小さいしね。そういえば聞いた。あれって隣のクラスの森川さん？バレエで有名な？うちのクラスに何の用だろう。失礼。文化祭のことで話しに来たんだけど、このクラスの代表の人いるかしら？それなら白井さんだよ。ほらあそこ。白井？ひな子？やっぱりあなただったの？そろそ同じ高校だったんだ。それはこちらのセリフ。なんであなたがここに？しかもなんで普通かなんかにいるの？それは。はい文化祭の話ね。じゃあ廊下に行こうか。ほらひなちゃんも一緒に。それで一体どういうことなの？あれ以来どのコンクールでも見かけないし、何してたのよ。それは。仕方ないでしょ。ひなちゃんバレエやめちゃったんだもん。はあ？何言ってるの？バカじゃないの？ライムバカじゃないよ。ひな子がバレエをやめるなんて世界が滅んだってありえないわよ。本当だもんねひなちゃん。嘘でしょ。あの子が勝手に言ってるだけよね。ねいや、ライムの言った通りだよ。どうして？あなたあんなに踊れたのに。もしかしてスランプ？そうよ、あなたがバレエをしないなんてありえない。一時的なものなんでしょ？それとも何？私の上を行くための奇策を練ってる最中なのかしら？なんとか言ったらどうなのよ。あなたに何がわかるの？ひなちゃんは。ライム落ち着いて。何なの？今日の放課後屋上に来てそこで話す。私まだ納得してないから。ひなちゃん。何なの？ひな子がバレエをやめる？そんなのあるわけないじゃない。あっていいわけ。どうしたの？そんなに怒って。珍しいわね。マオ、今日は学校に来てたの？今来たばかりよ。今朝新幹線で戻ってきたところ。天才子役も大変ね。元ね。さすがにこの年になるともう子役とは言えないわ。あ、それでどうしたの？すごい機嫌悪そうだけど。別に。ただちょっと隣のクラスで知り合いに会って驚いただけ。隣？もしかして文化祭のこと？そう。ごめんなさいね。私がいないことを多いから迷惑かけて。気にしなくていい。そのために私がサポートに入ってるんだし。ありがとう。でも知り合いに会ったのにどうしたの？もしかして嫌いな人？いいえ。じゃあどうして？
だからこそよ。ん？ひなちゃん、一緒に行こうか？いい。私一人で。ひなちゃん。行ってくる。ちょっと、いいの？今はひなちゃんを信じるしかないでしょ？そんなこと言ってる場合なの？もう分かってるよ。でももう焦っても仕方ない。15が壊されたってことはすぐそこにいるはず。今さらジタバタしても変わらないよ。ライムは諦めたくないの。それはユズも同じだよ。信じましょう、ひなちゃんのこと。分かったよ。白井さん？そうだけど、あなたは？私は蜷川真央。サラサのクラスメートで文化祭の実行委員よ。あ、そうなんだ。嘘。今日蜷川さんいる日だったんだ。地方ロケからもう戻ってたのね。ロケ？私こう見えて女優してるの知らない？ごめん。私、あんまりテレビとか見ないから。気にしないで。私もまだまだね。白井さんのような人でもわかるくらい有名になるように頑張るわ。同い年なのに、すごい人なんだ。そうそう。近いうちに出し物の話し合いをすることになると思うけど、その時はよろしくね。あ、うん。それとサラサなら急いで教室を出て行ったわよ。あなたのことを待ってると思うから早く行ってあげてね。それじゃ。悩んでてもしょうがない。行こう。Also, die Map haben wir da. LB, was ist LB für eine Taste? Ich kann so schnell reisen eigentlich, oder? LB, das... Ah, das ist das da. Okay, was haben wir da? Jetzt gibt es eine Facility. Oder... Im Rooftop gibt es etwas. Okay, aber ich habe gedacht, das war jetzt der erste Part gewesen. Und ja, ich hoffe, es gefällt euch soweit. Also mir gefällt es sehr. Es ist ein ziemlich cooles Spiel bis jetzt. Ja, und dann sehen wir uns bei was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.